つも小林消防設備の動画をご視聴していただきありがとうございます。福岡県豊前市の小林消防設備の小林です。今日は P 型一級の受信機と、小型総合板、これを接続してですね、その作動についてご説明していきます。
からですね、接続が完了しましたので、電源を入れていきましょう。そしたらですね、今見ていただいたら分かるんですが、交流電源が点灯、受信機が正常が点灯、異常灯は、点灯ありません。でですね、この表示灯の、ランプもついています。だこの状態なんですが、今ですね、集団抵抗という抵抗を入れてないんですが、それは、受信機の中でですね、空き回線設定をしているんで、そういったですね、断線が出ないんですけど、例えば、任意の回線、例えば、どれにしましょうか、20番にしましょうか。今からこの20番を、断線監視を有効にします。そうすると集団抵抗が入ってないんで、断線警報が出ますので、見ていてください。今一括試験中です。こういった形のですね、表示と、音声が出ます。そしたらですね、次なんですけれども、実際にですね、発信機を押して、その作動、確認していきましょう。区域としてですね、ラインの41番、41番ですから、こちらに、ライン線接続してるんで、41番の区域が、発報して、音声とですね、音響、音声と、あと音響でですね、鳴動が起こりますので、見ていてください。ただ発信機押していきます。でですね、主音響停止で受信機からの音が、蓄音響一時停止で、主音響以外のですね、受信機以外の音、ベルの音が止まります。じゃあ復旧かけるために、こちらを元に戻して、その上で、火災復旧かけていきましょう。じゃあ復旧がですね、完全に、かかる、形になります。こういった形でですね、
B 型1級の受信機なんですけど、まあ、2級と違うのはですね、2級は、地区のですね、表示窓、5回線以下という基準があるんですが、B 型1級だと、それ以上の回線、まあ、それ以下でも大丈夫なんですけど、それをですね、構築できますので、非常にですね、火災監視をする上では、B 型2級に比べると幅広い範囲、警戒できる形になります。簡単でしたら今日は、B 型1級の、受信機、およびですね、小型総合板を接続して、その作動等についてご説明いたしました。